さっきね、今年来てくれた1年生の人が何人かいた。でね、初めて、日本に来て、この海を見たわけ。で、海を見たのはいいんだけど、海の味がわかるかなとか。Ik zeg de hartzagen, het heeft zijn